新年明けましておめでとうございます。2019年もたくさんのコンサートや舞台に出演させていただきましたが、今年もみんなでたくさんのお仕事をしたいと思いますので、これからもどうぞ皆さん応援の方よろしくお願いいたします。お願いします。本当です、本当です、応援してください。バイバイ。やばくない？やばい、ちょっと行くぞ、本番始まる。来たいな。いや俺も入れてくれよ。あ、始まったんだな。いやもう始まってるよこれ、うん、始まってる。ほら、はい、カウントダウン前ですかこれ。そうですね、2019年ですかこれ。あ、そうですね、上がる頃には2020年ですか。タクティ行け、タクティ、タクティ行け。え、あのちなみにやって揃った揃った。え、みんなもう年明けてるけど俺らまだ年明けてないもんね。そうそうそう、2019年もありがとうございました。ごめんけど、お世話になりました。ってことはでも俺らの方が若いってことだよね。俺らの方が若い、まだ残念ながら。みんなのおかげでいい1年になりました。ありがとうね、みんな。本気で思ってんのかな、つばきくん。それ来年に応援してくれたら思ってんかな、本当に。ちょっと思ってないこと言うからな。みんなのことが大好きすぎて。あ、やばい、いけいけ、閉めろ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 。いや、閉めてよ。おー、なんやの。大好きすぎて何。まあ、結局俺についてくらいいんだよ。イエーイ。イエーイ。イエーイ。おいしいよ、おいしいよ。カウントダウン。みんなありがとう。大丈夫、でかくね。でかい。でけえ。下に。膝の。つばきくんも。ああ、なんかなんか。膝立ちしてんのに。ええ、そんなでかくない。5メートルぐらいから。5メートルぐらいから立ってるから。あれ、つばきくん見えてないですよ。つばきくん。俺だけ緑じゃん。あ、そうなんだ。つばきくんが。ああ。ちっちゃ。ちっちゃ。ちっちゃ。でかいってなんですか。谷村でっか。天井穴開いてるもん。いけないっしょ。あ、僕はこれを影山くんにセットしてもらいました。はい、これあの横原くんにセットしてもらいました。松にセットしてもらいましたね。すごくかっこいい。俺も港にやってもらいました。撮ったら降りてきて。撮ったらパレード最後行ってきます。行ってらっしゃい。終わらないかどうかはもう皆さん次第ですからね。確かにパレードが始まるか終わらないか。でも最後ってことは終わりの始まりってことだからね。うん、うん、そういうことか。そういうことか。そうだ、始まりが終わり、始まりが終わり、じゃあ終わりが始まり。あれもね、終わりじゃないけど。これはやめてみる。パレード最終日終わりました。始まってますか。あ、ええ始まってますか。始まってるか。始まってる、始まってる。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。本当に言ってあげて。まあ結構お腹結構前からジャンプさんのバックついてた人も多いんで、久々につけて嬉しかったです。嬉しかったです。ありがとうございました。またどこかで。しめちゃん、お疲れ様です。お疲れ。顔ちっちゃ。やばっ、やばっ、隠れて。停止ボタンよりちっちゃい。やべ、隠れて。俺停止ボタンより。今日もつばきです。ともなるでーす。ありがとうございます。じゃあまたどこかで。バイバイ。ありがとうございました。お疲れ様でした。どうも、影山拓也です。元井俊介です。椿大河です。横原由紀です。鈴木大河です。佐藤新太です。松井湊です。今回この7人で初の単独公演を白玉クリエでやらせていただくことになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。今回は僕たちがメインでライブをやらせていただけるということで、普段応援してくれてるファンの皆様には本当に感謝しかありません。ありがとうございます。僕たちにしか出せない色を出して最高のパフォーマンスを皆さんにお届けします。少しでも気になったそこのあなた、ぜひ見に来てください。お願いします。よろしくお願いします。待ってます。バイバイ。目つぶって。はい、俺がお題出すわ、うん、じゃあこの6人の中で俺が一番かっこいいと思う人。いやいやいや、ああそうなんだね。ああなるほどなるほど。じゃあ次、じゃあこの中で自分が一番面白いと思う人。ああなるほどね。じゃあ最後の質問いきます。俺のことが好きな人。いやマジで大好き、本当ありがとうね。いつも俺も大好きだから。なんでだろうな。
なんかここに大きい糸電話があんな。ほんとだ。なに？え？クリエ見に行くよ。おお、ありがとうな。どうもー、お久しぶりです。ネコレアチャンネルの横の方です。レアの方です。第何弾ですか、こちら。チャンネルの方です、これが。チャンネル？チャンネル、俺らチャンネル、チャンネル初登場じゃん。チャンネルの方、チャン、チャン君とネ君とルクン、ルクン。何でしょ、久しぶりだね、めっちゃめっちゃ久々。とりあえずしゃがめば顔映んない、うん、そのうち映るから。あ、そのうち映るの気にしないで、ほんと気にしないでって、なんだ。気にしかない。1個前何？あの、あれか、久保くんのやつじゃない？やべえやつか。癖が強いやつだよね。サブリミナルです。サブリミナルか。オリとあれのやつね。クオレ、クオレのやつね、うん。あれ多分5だったから、6だな、これ。6段。マジ久々。久々だよね、めっちゃ。見に来たね、レイヤーの。でもさ、会ってはいたけど、撮る時間なかったよね、あんまり。会ってはいたっけ？カウコンとかでさ、若干はあったけど、なんかリハしてたし。確かに。忙しかった。今日は谷村とタイガと、が見に来てくれてます。チャン君、チャン君、チャンが、チャンも見に来てるよ、うん、チャンも元にね。いやめっちゃ楽しみです。楽しみ、久々に、ね、ですね。谷村と俺なんかエモいね。エモいですかね。なんかでもね、エモいの、なんかね、稽古場とかで会ってね、お谷村って言ってもね、シカトすんのよ。しないですよ。いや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 、え、してないですよ。でかすぎたら見えてないんだよ。レイヤーなるほどね、うん。俺ちっちゃいからね、この。いや、まあ、ちょっと緊張しますね。なんでよ。いや、俺久しぶりに会う人ちょっと緊張したんですよ。そうなん。おもろいね。あの、無視してるわけじゃないんで。してないよ、してないよね。ガチでしてみたいになっちゃうけどね。今何月？今日はね、何月だ？ 1 月の16、夜公演。だから、何の季節だ？クリスマス、クリスマス。クリスマス？クリスマスね。何月だ？クリスマス、例えば、好きな、意中の相手がいたら何あげるの？クリスマスプレゼント。何もらったら嬉しいのがいいか。何もらったら嬉しいのがいいんじゃない？これなんだろう、形に残るものが欲しいですね。あ、そうなんだ。なんかしら、クリスマスとかいうより、うん、なんかふとした時のプレゼントを、うん、ちょっと見ますかな。ちょっと今買い物行ってきて、たい焼き買ってきたよって。まあたい焼きもいいと思う。あ、消耗品じゃダメなのか。残るものがいい。残るもので。あれね、タイガちゃんは？香水とか。ああ、香水ね。香水だってあれよ、結構好みとかあるじゃん。匂いとかね。いくつあっても嬉しいかな。ああ、そうなんだ。いろんな種類があっても。で、なんか後ろにいるのはちゃん。ちゃん、ちゃんは何欲しいの、クリスマス。いいの、多分本当にちゃんになってるよ、今後。今、あだ名。あ、何？あ、もうちゃんと自分のことを元いって言っとかないと。あ、別にちゃんで言うならいいよ、ちゃんで。でも可愛いじゃん、うちわにちゃんって書いてあったら。いいわけねえだろ。いいわけねえか。さすがに。ちゃんは俺は、そうね、モッティは。モッティ。何もらったら嬉しい？いや、クリスマスプレゼントかな、やっぱ。それの話を。あ、クリスマスの内容ね。内容、うん、はいはい。内容なんだろうね。いや、でも、あれか。夏にもらうクリスマスプレゼントだったら何がいい？夏だったらもちろんゴーグルよ。あ、ゴーグルか。これほら、水泳やってるから。もちろん。やってんのか。うん、もちろん。あと、曇り止め。あ、曇り止め、うん、塗るやつでしょ。必要的すごい、うん、あ、塗るやつね。懐かしいな。欲しい塗るやつね。ゴーグルね、うん、横原は秋にもらうクリスマスプレゼント。もう秋にあんまクリスマスプレゼントもらったことないけど。いや、ないだろ。なんだろう、秋と言ったら何？節分。あー、だから豆とか嬉しいかもね。豆ね。マクシ意外と使うしね、量ね。うん、豆マクシね。なるほど、いくつあってもね、いいね。豆なんていくつあってもいいからね。うん、困んないもん。困んないもん、豆結構ない。豆ちょっと足りなくて困ったこと、うん、いや、まあ、豆多くて困ったことないじゃん。食べれるしならね、うん、そうそう、非常食にもなるし。そう豆大事よ。レイヤは何？俺、いつのクリスマスプレゼントがいいかな。あ、普通にお正月に。お正月か。まあベタじゃない、お正月にもらうクリスマスプレゼントが一番ベタなのか、うん、なんかあれかな、欲しいな、あのミルク。なんでだよ。正月っぽさもないし。いや、なんか、ま、豆にちょっと似ちゃってるまでけどさ、うん、ミルクもいくらあってもよくない？確かに。だってミルクもね、うん、コーンフレーク作れるし。確かに。
牛乳さ、ホットミルクにもできるし、確かに、ね、ホットケーキも作れるよ。確かに、何でも作れるわ、牛乳あれば。赤ちゃんの粉ミルクも作れるし。確かに。待って、谷村まだ粉ミルク飲んでんだもんね。いやまあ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 、あ、飲んでんだ。あ、飲んでたんだ。あ、マジか。ミルクあれなんですよ、賞味期限早いんで。確かに、うん、早く飲まないと。そういったらだって俺、最後の晩餐離乳食いいからね。あ、言ってたね、うん、離乳食もだってミルク必要だよね。いらないか、いるよね。いらない、うん、いらない、分からん、うん、離乳食なんで最初に食ったじゃん。味薄いよ。最初に食ったでしょ。だってもう知らないもん。食ったよ、食ったよ、ね、だから最後に食いたい。離乳食で始まり、離乳食で終わる。そう、そう、離乳食についての思い出でも語ればじゃ、最後谷村。まあ美味しかったです。あ、美味しかったんだ。いや、最後にちょっと、あ、俺これやりたかったんだわ。あのサムネで、え、こんなことしてる動画なのって思わせといて、別に最後にしかやってない。 それしか、サムネのためにしかやってない。なんかやろうぜ。何しよう。あの四隅に、みんなギリギリ四隅にこう、あ、持って持って持っていこう。あ、俺ここね、持ってここ。いやいや、ギリギリね、もうほんとギリギリの。お前どこ行った。 あ、四隅ね。レイクですね。お前ここ停止ボタンぐらいで、停止ボタンの内側入って、ちゃんと。そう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 。これサムネしてもらおう。これ、いや、これサムネで、うん、これお願いします。これサムネいい感じで。うん、サムネ気になるんだけど、何してんだよって なるけど、別に特にこれしかやってないよって。はい、ヨコとレアとちゃんとネとルル、でもヨコレアチャンネル第6弾でした。お邪魔しました。クロもうどんどんいいんですよ、自分 の質問が浮かんだら。この絵もおもろい。じゃあ横原くん、バレンタインのチョコは最大でズバリ何個もらったか、ちょっと気になる。でも横原盛り癖あるから。盛り癖あるんだよな。え、結構マジで言ってじゃん。え、マジで言っていいよ。え、1日で1日でって言うか、1日でバレンタインで1日じゃん。え、どう。え、でもマジで仲いい友達だった全員。あ、なんか本当に、あ、ギリチョコ絶対そうじゃん。え、なに500。あ、そうなんだ。5個マジで。なんだよ。え、なんかあるの、その好きなやつみたいな。これみたいな。マジで小学生の時にあったわ、俺は。1回もない。じゃあ俺も目は誰か分かんない。モッティで、モッティ俺でいいか。同い年じゃん俺ら。あ、そうだね。同い年じゃん。一番年いってるからね、うん、最年長だ。どう思ってるの俺のこと。言っちゃえ言っちゃえ、もう言わせんね。え、でもなんか俺と全く系統が違うから、うん、だって横からなんだっけ、なんかあのさ、サインボールみたいな書かせてもらってさ、 あれなんて書いてたっけ、あれ、うん、おせちの2段目に住みたい。頭おかしいよ。だから最近はあのおせちの3段目で左折メインのドライブしたい俺は。左折メインで。左折メインってどういうこと。え、でも免許持ってないよね。免許持ってません。次俺の番ね。じゃあこれみんなに聞くわ。ああ、正直今でもママ派の人いる。あ、ママ呼んでって。はい、ママ、うん、え、ママパパじゃないでしょ。え、俺、はい、俺3人。あ、俺と違う。俺はパスタ。じゃあ何て言われてない。あの5個上に姉貴がいたから、うん、で、お姉ちゃんが辞めるタイミングで辞めた。もともとママパパってこと。あ、だね。あ、なんかな、ちっちゃい頃は分からんけど、あんま覚えてない。いや、濁すなよ、別に。いいんだよ、別に。お前恥ずかしいから。恥ずかしいことじゃねえんだよ。お前行けよ。もうしちゃったから。カットだけど。でかっ。美容院で髪切るときになんて言って切ってもらってます。あれ、ね、写真見せる。写真見せる派。そういうこともある。ゴージャ、なんて言ってる。俺基本お任せ。へー、あまり関わりない。いい感じにしてくださいっていう。そんな感じするの。ミラドはなんて注文してるの。いや、俺もお任せなんです。あ、お任せ。モデルの人イケメンすぎてなんか俺がこれ撮ってこの間はお写真見てたんだけど、写真こと置いとくのね、うん、あの明らかに顔面の偏差値違いすぎて顔面の偏差値。恥ずかしくて。はい、じゃあ質問です。はい、これ全員。全員に。何のおせちのあの具材に。伊達巻き。はよっ。重箱がいい。あ、じゃあ重箱ね、うん、おせちの重箱担当、伊達巻き担当。俺チョロギ、あの黒豆の中にいる赤いやつ分かる。これも、あれをチョロギと呼ぶんだけど、あれ大好物なの。
いや、あれはんぺんじゃねえや、なんでしたっけ、かまぼこ。ああ、かまぼこ赤でしょ、どっちがいいの。紅白。あ、じゃあ、かまぼこがいいです。赤でどうぞ。赤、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 赤のがかまぼこない。まず俺がおせちの具材になりたいから。だから横腹。横腹がいい。横腹でしょ。待て、思いついた。あのね、俺も思いついた。あの、まあ皆さん、まあ、わかんない、俺が知る限り、あと新たに一個そっち行って、みんな兄弟いると思うんだけど、欲しいね、兄弟のジャンルを教えてほしいな。ジャンル、ジャンルっていうか、そのお姉ちゃん、どうした。 お姉ちゃん派の人、はい。お姉ちゃんいるんだよね。いるんだよな。確かにいるんだ。お姉ちゃん欲しかった。俺、お姉ちゃん欲しい。俺は姉、妹、妹いるから、もう、あ、じゃあもう どっちか、兄か弟、どっちか。もう弟だな、欲しいの。あ、弟もいいな。俺いるからな。俺も下がいい。調理して、うん、下がったらいいわ。弟とか妹。なんかマジでさ、これ本当にあの、俺いとこめっちゃちっちゃくて、うん、夢あるんですけど、あのテーマパーク行きたい。あ、ちっちゃい子連れて、2人で。あ、行きました俺この前。ちっちゃい。あ、マジで。はい、いいな。超楽しかったですよ。可愛いよな。可愛い。そういうのもねやりたいな。まあみんなないものねだりか、結局いない。でも俺妹いるけど妹で満足してる。あ、本当ですか。今も妹より応援したの。弟とかは別に妹でいいかな。へえ。いいじゃんな。ちょっと思いついちゃった。いいよ。影山くんなんだけど、はい、あのストーンズのラジオでなんかジェシーくんがちょっと投げキッスがちょっと恥ずかしくてできないみたいなことを言ってたんですよ。はいはい、なのでちょっとあのここでちょっとやってください。やんないよ。やんないよ。俺はやってないからね。ジェシーくん。二回目の隙間から隙間から。しずやくん投げキスしてください。しずやくん投げキスしてください。影山くんができないらしいんですよ。やらないと。お前だらしねえな。お願いします。お願いします。ありがとうございます。どうも、横原ゆうきです。あの今日はですね、あの僕たちシアタークリエで単独公演をやらせてもらえるんですけど、そのメンバーのね、クリエ C の7人を、まあ、知らない人もねいると思うんで、どんな人なのって思ってると思うんで、僕が教えてあげようかなと思って、どんな人なのか、彼らがもう興味を持ってほしいということでね、そのコンサート見に来るにあたって、この人はどんな人なのっていうのを今日はね、ちょっと一人ずつね名前書いたんで紹介していこうかなと。漢字ややこしいとかちょっとあの間違えるのはちょっとあれなんで、ひらがなで書かせていただきました。そっか、この俺が打つ見てる画面だとこう字が反対になってるからね。でまずあの佐藤新太。佐藤新太は一番新しいです。入ったのが一番後輩です。まあ年もね一応下だし、まだ19歳なのが新しいよね。もう名前でも言ってるからね、名前の通り新しいです。ちょっと抜けてるとこがありますね、あなたは。だからあのよくいろんなところに物を置いたままそれを忘れてくるっていう、それをいつも影山くんに怒られてるっていう、ちょっと抜けてる子です。佐藤新太覚えてください。次、タイガちゃん。ガチャンって呼んでます俺は。もうタイガちゃんって呼んでたけど、もうなんかガチャンって呼んでますね最近は。ガチャンはあのもうシンプルにいい人、シンプルいいやつなんですよ彼は。みんなが思ってる通り優しい。だその真面目がゆえに、真面目と思われてるがゆえに、結構面白いボケを言ってもあのボケだと思われてない時が多々あるっていう。最近はもうねみんなも分かってきて、さすがにそんなこともないけども、一時期はえみたいな変な空気になってる時はありましたね。次は椿大河くん。椿くんです。椿くんはボケ数が多いもうずっとボケてる。まあ俺が言うんかっていうのもあるけど、アイアンの TV とかであんまないんか。だから本当になんかカメラとか回ってない時のがボケまくるっていう、もうボケ数が多い、ボケ数で勝負するタイプ。そのタイプには珍しくメンタルが弱いっていうね。大体そのタイプの人はメンタル強くて滑っても大丈夫みたいな感じなんだけど、椿くんはメンタル弱いから、もう自分でも言ってたけど、もう家に帰ってすごい反省してるらしいですね椿くん。あとあの
校の7人で一番先輩という説がありますね。一番先輩なんじゃないかっていう説がちらほらと。彼ですね。次は松井湊斗。湊斗は一番年下なんですよ。彼も19歳、佐藤新太と一緒なんですけど、誕生日がね、ここね、1日違い、9月1日と2日かな。だから、まあ、言ったら一番年下なのに一番でかい、一番若いのに一番でかいっていう、このややこしいです、本当に。一番若いのに一番でかいっていう。だからそう、何よりこれ松井湊斗はね、漢字が間違えられやすいね。こう、さんずいつけちゃうから、みんな、ね、ファンレターとかにもね、やっぱ多いらしいよ、このさんずいつけちゃう。あの、さんずいつけない、カラオケで歌いたくなる方って覚えてください。湊斗ですけどね、さんずいはないです。ね、次はあの影山拓也くん。影山くんはもうなんか人柄がいい、まあ、明るい、責任感が強い、真面目、人懐っこい。それ何より口が大きい、すごく口が大きいっていうキャラでやってます。本当にコンサートとか舞台とか、たまにあの1列目のお客さん食べてる時ありますからね、口が大きすぎて。で、暗転かなと思ったら影山くんの口の中みたいなこともあるらしいですけどね、聞いた話ですけど。次、モッティ、元井俊介、モッティって呼んでます。モッティは僕と同い年です。モッティはそれだけなんじゃん。モッティの情報、もうモッティの情報なんて僕と同い年っていうことが一番のトピックだと思うんですけど、強いて言えばスノーマンのね、岩本照君と仲が良かったり、ストーンズの京本大我君と仲良かったり、トラビスジャパンの締垣君でも、ね、結構ね仲いい人が多い。あとダンスが好きだし、なんかモノマネがねちょっと得意だったりするの。俺らの身近な人のねモノマネをしたりするのが得意っていう、あのこの中で唯一の B 型です。他全員 O 型、まあ、こっちが珍しいっていうよりは、まあ、こっちが珍しいよね。他全員が O 型っていうのが全然、なんかあれだね、俺と同じ年だけではなかったね、全然いっぱいあった、一番あった。なんなら最後、横原ゆうきくんはこの中で一番画数が多いです。はい、どうでした、興味持てましたか。クリエ C 5月にやるんでね、ぜひ来てください。まあこの7人に興味持ってください。まずでも結構本当にやるときはやる、何より滝沢歌舞伎に出すためなんでね、全員やっぱりこう滝沢くんだったりスノーマンからビシバシ鍛えられた7人なんで、やるときはやります。すごくかっこいい7人、僕は好きです、気に入ってます。ということで、初めてなんじゃんこの一人で撮ったの。そうだから、みんなの紹介動画やね、うん、みんなを紹介させていただきました。みんなさ、うん、ごめん、一個だけ。なんだよ、言えよ。お前、言ってみろ。言ってみろよ、早く。ずっと前から思ってたんだけど。ずっと前から思ってたこと言って。俺だけ B 型なのどういうこと？いや、普通に。いや、影で言ってるもん。うん、で、O でしょ？ O だよ。うん。O。B だぜ。ビさよなら。ビっぽくしてみて今。確かに。ビっぽくしてみて。あ、みんなのモスクワ。そんなとこから。ちょ、ほら行くぞ。よし、行くぞ。スケ。ちょっと聞いてくんね。何？こんなとこにさ、ペンとさ、このスケッチブックがあるからさ、ありますね。でも順番にさ、こう絵を描いてって、うん、何の絵か当てるっていう、すごく古典的なゲームやんね。やろう、楽しいよ。あえてやり尽くされたゲームをやるってことね。そう、結構自信あるわ。俺もある。これ絵心問われるな、これ。そう、マジそう、めっちゃ自信ある。ってことは、そのセンスってことだもんね。そうその人、まあいけるな。いける。何それ。じゃあお願いします。書くよ。何書こうかな。でもジャンル何でもいいでしょ。何でもいい。じゃあこの間に俺らでトークしてるか。ですね。ちなみに今日はクリエの打ち合わせをみんなでしてました。してました。
難しいね、やっぱり先輩たちって偉大だよなっていうのをすごい改めて感じましたね。どうだった？まだ終わってないけど、いや、なんかライブ作るのこんな大変なんだって。もうだって何時間ぐらい喋ってた？トータルだったら本当すごいよね。だって今日俺ら朝の10時から集まってるわけじゃん。で、椿くんとあの、みなとはさ、ショックの稽古で途中抜けちゃったけど、で今もう3時半3時半マジか。もう5時間今日話してるよ、もう。でも決まってないからね。うん、決まんないよ。いや、楽しみな出来上がりが、うん、初めて僕らが作るライブでもありますから、うん、最近夢に出てくるもんだって言ったね、うん、なんか夢に出てくんだよ俺今日。夢に出てきたっつったらね、なんか塩分取りすぎて、うん、なんか変なものに取りつかれているみたいな。塩分ってどちらかといえば浄化するようなイメージあるけどね。なんかね、でも今日朝起きた時にね、ちょっと血液がドロドロした感じがあったのよ、うん、だから多分それね、塩分のせい、ね、だって影山くん何でも塩かけるんでしょ。何でも塩かける、ね、俺塩大好きすぎて、あのゲームのユーザー名をね、塩にしてるのよ。何か名前を決めてくださいってなったら、うん、塩にするの。もうそれぐらい俺はね、塩を愛しているんです。できた。おこんな、これはあのちょっとあの次にヒント言っとくと、うん、あの何かを知ってる何々ですね。あーなるほどね。動作系ね。あ、動作系なのこれって、うん、これさ、現実であり得ること。現実、でもまあ、え、何これ、横原ワールドだろ。現実では、可能では可能、別に。あ、自然にそうなるかといったら分からんけど、え、答えは分かんないけど、今これ見た感じね、これは何、納豆。あれじじじ、これいや、問題はこれなのよ。まあもう 100% ゾウさんではあるでしょ。仕事が何これ何え、これ意外と絵が上手くない。え、絵はうまい。上手よ。え、見た感じ。わかんないよ、ね。これ3つ絵あるじゃないですか。このでかいのと、これと、俺全部言えるんだよ。でもなんでみたいな。え、ゾウさん、納豆、なんでここに消しゴムがあるの？それがね、一番謎なのね。消しゴムじゃない。わかってる。違う、これ。ちょっと俺、言っていい？ちょ、横原の思考回路を汲み取って言うと、じゃあ、ね、代表してじゃあ、うん、いいよ、重たい。じゃこれ、多分だけど、これが、その、湯飲みっていうか、お茶、コップ系。で、これが、なんかこの、ご飯、っぽいね。だから、でしかもそのご飯のカテゴリーが洋じゃない、和なの。だから俺が予想するに正解は来日した象。ああ、じゃあ日本産じゃないってことか。そう。象日本生まれじゃないから。めっちゃむずい。来日した象2日目の朝ごはん。象さんの鼻マジまっすぐじゃない。でもクソはすなんか可愛い。僕目が可愛い。的にはもう目がだからちょっと眠そうじゃん。眠そう。ちょっと時差ボケしてもうちょっと疲れてるけど次の日の朝ごはん食べてるぞ。じゃあいい正解。じゃあゆうよも正解。俺の考察。じゃあそれこれ俺らの我々のこと。来日したゾウの2日目の朝ごはん。違います。ゾウはどこからが違う。ゾウも違う、ね。ゾウは合ってるでしょ。まずマンモスだからね、それ。あ、これ牙もしかして。マンモスじゃん。あ、なんかこれが牙なの。マンモス、尻尾ちっちゃくない？しかも、マンモスって毛ついてんだよ。だから、毛深い眉毛なのこれ。目じゃないんだ。毛深いでしょ。目描けよ。毛深いじいちゃんみたいな感じ。目が見えない。じゃあこれちょ目に隠れてんだよ、これ。あ、なるほどね。そう、眉毛で見えてる。あー、まあなんかじいちゃんっぽいけど。でしょ。まずマンモスなんだよ、まず。あー、でこれ惜しかった。影山くんが納豆。これ納豆合ってる。納豆。え、じゃあでも和食は合ってんじゃん。これが消しゴムって言ってたでしょ。うん、これ醤油ね。醤油みたいなのを見ても。え、でも俺合ってない。醤油なん。待って、醤油でかすぎない？餃子屋さんとかにある醤油でしょ。そうそう、サシ、醤油サシの。あー、蓋の色よ、これ。え、なんかそのマンモス以外合ってねえじゃん。納豆を食うマンモスね、これ。あ、来日したマンモスが2日目の朝納豆食ってるってこと？2日目でも人がいらないんだ、マジで。この醤油差しで納豆食べるの珍しくない？普通中に入ってる。ああ、そうだね。うん、これはそういうタイプ。あ、そういうタイプの、うん、マンモスの、うん、そういうタイプ。あ、そういうことね。だってこれ匂いがだってさ、臭そうじゃん。臭そう、うん、納豆は分かる。確かに。だから鼻からいってんだよ、まず。なるほどね。でちょっと臭いの割ってちょっと鼻がまっすぐになってしまってる。あ、びっくりしてる。でも後付けだろ。いや、考えた顔してる。マジつけ足すなよ。マジこれはマジだから。あー、なるほどね、わかりました。来日ゾーンの2日目の朝ごはんだと思ったけど。これじゃない？
突撃記者元新年第一発目、今回のゲストはこの方々です。突撃記者元、ちょっと他にもいっぱいいるんだけど、みんな突撃あ、どっちだ突撃記者元、突撃あの、突撃記者元、あの、恥ずかしいよ、俊介、俊介、俊介、恥ずかしいよ、俊介、俊介、早く、これはさ、突撃すればいいんだよね、俺が。いや、俺がするんだよ。ほらー、危ない、あの、新年一発目なんですよ。僕ね、あ、やっぱ白飛びすんな、すごい。はい、新年一発目なんですよ。あの、僕ね、今年でパート100まで行くとか豪語して、まだちょっともう1月も終わるんですけど、まだ1本も撮ってなかったんで、ちょっと今回みんなにお願いしたという所存でございますけども、どうですか、年末年始忙しかった皆さんは。コンサートが決まったということでおめでとうございます。ありがとうございます。お、ね、あ、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、絶対見に行くから、ちょっとぜひね、あのクリア期間中も突撃者やってください。あ、もう任せてください。もう毎日のように、はい、ぜひ突撃クリアさせていただきますので、お願いします。じゃあ、ありがとうございました。ありがとうございました。いきます、せーの、記者ポッポー。ありがとうございます。なんだそれは。おい、はい、うっす、うっす、はい、あれやりたいの、俺あれやりたくてカメラを回させていただいてるんですけど。わかった。なんですか、それは。なんだ、言ってみよう。わかんない、わからねえよ。なんなんだ、その顔。言っちゃって、うん、ジャンプして移動するやつやりたいの。はぁ、なるほどね。あれ、ちょっとわかるでしょ。いや、もちろんわかるよ。くあるやつね。ピョンってジャンプして、うん、違うとこ行くやつ、楽しいやつね。あれ、やり方わかんないんだけど、多分聞いた話によるとね、ちゃんとジャンプすればいけるんですよ。それは確かに、確かな情報、確かな筋では聞いてる。あ、そうなの、ね、そのツテがある。ツテがある、ジャンプ界のツテがあるから。そうなんだ、そう、ジャンプ界なんだ、あれ。そう、今後必要だもんね、そういうの。そう、でしょ、今後必要になってくるんだよ、こうジャンプして移動する能力っていうの。うん、わかる。向こうの、あのね、うん、あそこら辺までジャンプしていい。あの上ら辺まで行けねえから。確かに、あの、あ、上まで行けたらすごいね。難易度高いよ、結構。確かに、高さが変わってるもんな。あ、やった、とりあえずやってみか。せーの、でじゃん、せーので、の、せーの、中に決めするわ。ありがとう。じゃあ頼んだ。じゃあよろしく。オッケー。せーの。あれ？イエーイ。え？イエーイ。え？なんでなんでなんで？え、俺行けなかったんだけど。おい、お前。ちょっと聞いて。聞いてっていうか、俺やりたいことあんの。何ですか。みんなを試したい。俺のことを本当に分かってんのかっていうのをクイズにしてね。当たり前だろ。 もちろんだぜ。いや、そうだよ。だから分かってないとおかしいんだよ、マジで。うん、だって結構失ってきたよ、だって KAT−TUN も歌舞伎も。だから俺のことを分かってないといけないということで、うん、そうね、クイズを出します。余裕クイズ横原ってことで。余裕。じゃあもう早速行くよ。じゃあ、うん、OK。 俺の誕生日言って。いや、これ分かんないとやばいよ。あなたか。9月17。9月17。はい。9月18。9月18。はい、じゃあ持っていい。お前ら全然分かってないよ、そんなバカな。9月25。おい、9月13ですよ。やばいよ。一問目にしてこんな波乱が起きるなんて。やばいな。やばいやばいやばい。もうなんか嫌いになりそうみたいな。まあまあまあ、これはじゃあもうみんなこうこの動画を盛り上げてくれようとした。いや、ほんと、そう、なんかこう、まあ、と思う、と思うとしてね。じゃないか。もう冗談に決まってる。じゃあじゃあじゃあ、うん、俺が一番好きな食べ物。一番好きな食べ物。なんかやる気ある、このクイズ。めちゃくちゃ簡単だから、めちゃくちゃ簡単だし、盛り上げようとしてないでしょ。だからもう難問が出てこないもんでしょ。だから、うん、でもまあ一回は正解見といて、見ときたいじゃん、やっぱ。
じゃあまあ一応ヒント、果物です。あもう 100% だよ。果物だよ。もう大丈夫。俺もねこれずっと言ってんのあんねん。じゃあそのカジノ君から言って。カジノ君がガチャン。もう決めていいよ。言ってたよねあの時。心に思ってること絶対一緒じゃんみんな。いやそうですそうです。だって一斉に言ってもいい。せーので言うじゃん。せーので言う。せーので言うか。せーので言う。せーの。レモン。いやもう分かんねえけど正解はいなかったわ。んでだよ。やばいやばいやばい。ひねくれてんだよな横原って。なしです。言ってたような気がするな。やばいやばい、これ波乱すぎるんだけど。この動画撮ろうと思ったらこんな感じだと思ってなかった俺。絶対変なやつ作ると思ったらめっちゃ普通やん。そう普通なの。だからみんななんか俺を変なやつだと思ってるけど普通なのよ俺。いやそんなわけねえだろ。めっちゃ声普通なのよ。普通なわけねえだろ。こんな感じになるんだ。じゃあ次の質問。はい。これはね多分マジでわかる。聞いたことなくてもわかる。うん。僕の好きな色を教えてください。好きな色。俺の。で横原といえばでしょ。うん。ねもう横原がほら普段身につけてるものじゃんやっぱりその。そうだね。ちなみにじゃあヒントというか3色あるのよ本当に好きな色。3色ある。3色当てる。あ3色あじゃあ1人ずつその3色当てるか。それでいけるっしょ。だっていやいけるよ。だから先どうぞ。あいいの、うん、えマジ当てるよ、うん、いいよ。いやこれはマジでやっててもじゃあもう当てなさすぎ。マジ当てる、うん、マジ当てて当てほしいよ俺もう悲しい今泣きそう。いや、むずいな、これ多いな、ねむずいんだね。いや、わかるでしょ、絶対わかるよ見てる人。簡単だもん。違う、一色ずつ、一色ずつだから一色ずつ。黒黒、正解。おぉ紫。え、違いまーす。白。え、正解。おっしそりゃないって。ワインレッドね。分からなきゃね。いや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 、なんか影山くんみたいだなそれ。いや黒白ワインレッドでしょ。まあ演じとも言う。あでもワインレッドってこういう感じじゃなかったっけ。ちげえよ。いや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 、4位がピンクね、覚えとけ。あピンク、あ今ピンク入ってるし、ね、5位がグレーね。ちなみに影山くんはロイヤルブルーだから。そんな覚えらんない。おーやばいよこれ。いやむずいこれ結構。いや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 、もうダメだこいつら。何点何点。いやいやいや、なんマジで0点でしょ。じゃあマジでどう思う。本当に見てる人本当に怒ってるよ。ごめんね本当にごめん。誕生日外しだからね。先生に言わないで。頼む本当に。なあこれ。はいカモーン。何つったっけ。ガチャンクイズ。ガチャンクイズ。ガチャンクイズ。余裕。来いよ。俺は全部答えられる。じゃあまず誕生日。いやマジで俺当てれるよ。始まってんだ。俺が知りたい。いやもうなんか俺分かってるもん。え、いやだから分かってるから最後答えるわマジで。分かってんの。じゃあ俺から言うわ。8月5日。8月5日ね。はい。10月3日。やばいよ本当に。月も合ってないもんね。合ってないよ。俺月はちょっと日にちがちょっと危うい感じするけど、マジでわかる。6月7日。はい、違います。やばいやばい。え？この？え？いや俺は違う。6月合ってる。6月合ってるよね。6月は覚えてない。そう。一桁のみんな。一桁？違う違う。なんで一桁なのって。二桁だ。21。いやもうあれしかない。じゃ分かんない。結構ぽいって言われる。6月18だよ。ぽいってなんだよ。ぽいとかねえだろ。その日にちっぽいね。いや分からん。俺らが思ったことないから多分ないわそれは。違うか。じゃあもう聞かせて正解。うん。6月29。ああ。ぽくね。ぽくねは分かんない。ぽくねは分かんないけど。6月29か。やばい、これマジで間違えた。そんな気はしてたんだけどね。これからだから別に俺ら。いや、そうね。次行こうよ。次はいける、さすがに。
次は月が分かったね、月は。いや、これ結構簡単だ、本当に簡単。カモン？好きな食べ物で、どうしよう。ヒント欲しい、ヒント。好きな、これファンの人分かる？分かると思う。言ってたりする？する。好きな食べ物、めっちゃお腹鳴る。食べ物でしょ、食べ物。お菓子だと簡単だから。好きな食べ物、それはなんか雑誌で言ったこととかある？あるわ、雑誌でも言ってるし。めっちゃ好きなんだよね。てか、いや、これ言ったら分かっちゃうかな。そこに行ったらそれしか食べない。そこに、ああ分かった俺。え、そうなんだ。え、それは分かるわ。そうだよ、そのヒントで分かった俺も。だって言ってるもんね、いつも言ってるよ。うわ、俺ガチャン、やっぱガチャン仲いいから分かるわ。分かるでしょ。分かる分かる。あ、こいつらやばいよ、こいつらやばい。分かるよ、分かるよ、分かるよ。分かるよ。いや、俺マジで分かった。しかもちょっとこの何、細かいとこまでいけるわ。なんなら何、こんな感じの何々って言えるもん俺。え、え、それじゃない、もしかして。え、いや俺、じゃあ言っていい？あ、いいよ。タピオカミルクティー。違います。タピオカを食べ物として捉えてる方の人ね。タピオカの方か。ミルクティー好きだけど。好きです。グミ。お菓子じゃないよ。お菓子じゃない、ごめんなさい。お菓子だったら、どっちもあったら食べ物っつってるし、お菓子じゃないっつってるのに。フライドポテト、しかも細い。あー、もうこれ好きだけど。え、違う、言ってないわ。え、違うの？だっていつもそうじゃん、ご飯行った時とか。いや、食べるわ、めっちゃ食べる。もうフライドポテトないとガチ切れすんの。しないから。ここのフライドポテトは太いんかいとか言って。まあ、あの、違うんだ。確かにフライドポテトは皮付きじゃなくて、あの、細いやつ、ね、細いやつ好きでしょ。え、でもこれ正解でいいんじゃん、マジで。いや、もう正解だわ。でしょ。それはもう嬉しかった今。でしょ。違うけど正解です。え、何だった逆に。いらんことすんの。何それ。あのね、中トロ。あー、え、え、さっき食ってなかったよね。さっき寿司ビントロ言ってた。ビントロだから。え、さっき、トロ系が好きなの。さっきこの4人で寿司食い行ったのに、食ってなかったじゃん。でも俺は正解でいいでしょ、これね。そうだね。はいはい。ほら、結構俺が今一番これ近いよ、ガチャン。いや、すごいね、距離感が。いや、覚えてんだって。次の問題、カモンカモン。いや、これも簡単だな。好きな色3つ。3つか。余裕。青。正解。いや、ずるよ俺今そりゃ。ごめん、また一色ずつ言うパターン。緑。青は分かってたよ。正解。うわ、え、うわ、俺マジでその2色だと思ったんだけど。うん、もうまさに正解。うん、簡単だよ。やばいやばいやばい。いけ青緑でしょ。いや、マジで青緑のイメージだもんって。ガチャン、あ、もう一色。え、よく服で着てたりする？着てる着てる。もうその日だなとかある。茶色。違う。あれだよな。うん、あれしかねえよな。白。あー、いや、なんだよ。近い近い近い。グレー。近い。え、黒。あ、そうなんだ。つまんない。近くはねえけどな。逆だし。いや、黒のイメージないもん。青緑めっちゃイメージあるけど。真っ黒の日あるじゃん。いや、もう最後行こう。めっちゃむずいのでもいいよ。ほいって。もう今多分ファンの人は分かっちゃってるから。もう前のめりで行こう、前のめりで。これね、前のめりで。めっちゃむずくていい？いいよ。いいよ。俺が渡辺翔太君に憧れてこの事務所入った。スノーマンの渡辺翔太君。っていうんだけど、それは知ってるよ。憧れたきっかけとなったのは、僕が入る前、ジャニーズに入る前に見に行ったあるコンサートなんだけど、誰のコンサート？もう余裕。もう上、もうこれ。もう余裕。振り幅がそんなにね。あるグループとかアーティストの。そう、あるグループので、そのアーティスト名を言えばいいんだよね。そう、よっしゃ。はい、もう言えます。言えます。これはせーのでいいんじゃない？確かに簡単すぎる。確かに、簡単すぎた。いや、もうあれしかないよ、余裕。まあでもね、2011年に入ってさ、その頃だからね、まさに。いや、ほんとそうよ。うん、せーので言う。グループ名言えばいいんでしょ。せーの、スマイルフット2。はい、正解。
で、なんて言った平成ジャンプ。ジャンプか。ジャンプよ。ジャンプついてたんだ。翔太くんね。あ、そのイメージないわ。じゃあ、カモね。そこで見て、かっけーってなったんだ。なった。それすごいね。うん、すげえな。だからあんなに喜んでくれてるんだ。翔太くん。うん。やっぱジュニアの頃からね、すごかった。うわぁ、でもこれは確かに。そうよ、だからもうデビューしてるべき。2009年の。あ、そうなんだ。そう、うん、ジャンプコン。ファンの人は知ってんのそれ。知らないかも。あ、じゃあもうマジでいいこと聞けたんじゃん。言ってないと思う。いや、ほんとかっこいいよな。いや、マジでかっこいい。いや、なんかいい話聞けた。いい話聞けたわ。以上です。ガチャンクイズでした。